はい、欧週刊作文対策です。今日は作文が苦手な人ぜひ見てください。どういうふうに作文を書いたらいいのかっていう一番基本的なポイントをお話します。一番大事な部分は事実と意見を分けて考えることですね。事実と意見、まあ意見というのは自分の考え思ったことでもあります。こんなことがあったっていうことに対して私はこう思う、こんな時どう気持ちだ、どういう気持ちだったか。例えば運動会がありました。じゃあ朝どういう気持ちだったのか、そういう気持ちを書きます。作文はこの事実と意見の分けて考える、これを繰り返してつないでいくのがポイントになります。そしてその意見、その考えにまた事実をつないでいきます。こう思っているときにこんなことがあったよってことですよね。これの組み合わせです。これは随筆文の書き方でもあります。随筆文っていうのは いわゆるエッセイですね。タレントさんなんかも書いてる本です。随筆文、これは自分の日常、日頃こんなことがあったよってことに関しての考えを綴ったもので、物語文とも説明文とも多少違います。作文はこの随筆文の中に同じパターンですね入ります。事実と意見を考えてつなげていく。ですから例えば中学受験、高校受験なんかの随筆文はよく出ます。この中学受験とかの随筆文を読んで、あ、ここが意見、ここに意見が書かれてるな、ここが事実だなっていうのを分けて考える、事実と意見を分けて読めるようになれば、それが自分でも作文にも書けています。そしてもう一つ大切な部分、この意見の部分を具体的に書くっていうことですよね。具体的とはどういうことかというと、その場にいた自分でしかわからない感覚、うん、五感を使って書いてみたりですとかね。あとは例えば心臓がドキドキして止まらなかった、うん、こういうふうにどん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 具体的にいろんな表現を試していくってことがポイントになります。それで事実と意見のバランスとしては、この考えの部分、意見の方になるべく注目して書いていく。ポイントとしては事実1に対して意見2ぐらいの割合、これで文章をつなげていってください。そしてこの随筆文の形を真似してみる、うん、これが作文が上達するポイントです。必ず事実と意見を考える、意見は具体的に書く、これで文章を書いてみてください。頑張っていきましょう。